皆さん、こんにちは。札幌のアウトドアショップ FLHQ ファースト&ライトヘッドクォーターズ店長の丹蔵です。こんにちは。今回はアウトドアにおける行動食。私、スパムのお寿司、スパム寿司なんていうのね、よく作って行動食として持って行ったりするんです。この丹蔵チャンネルは全世界に配信してますのでね、ジャパニーズスタイルでスパムのお寿司、これをねご紹介したいと思います。簡単なんですよ。なんて言うんですか、寿司酢をまず作りますね。ビネガー and sugar and salt でも寿司酢なんて売ってるからこれでいいんですよね。材料はスパム、ランチョンミート、寿司酢、ご飯はこれで 1.5 合炊いてます。1合あるいは2合で試してみて、1.5 合はちょうどいいんですね。この 340g スパムで。でスパム寿司は8個作ります。要は、8等分にスライスしますから。それと海苔で巻いたおにぎりはラップです。でラッピングで完成ね。簡単でしょ。では、ご飯をねボウルに開けます。はいねライス、ビネガー、ビネガー&シュガー&ソルトね、寿司酢と言います。これを混ぜますね。ざっくり混ぜます。スクランブル OK。 この量で8等分ですからね。こんな感じです。次はスパム。最近のはねよくできてるんですよね。缶切り不要。ね、これを8等分にしますね。半分に切って1枚、2枚、3枚、4枚。2、3、4、5、6。ね、8枚切りました。もうスパムはフライパンで炒めます。でそうするとスパムの油や余分な塩分ですね、それがこう抜けてちょうどいい具合になるんです。ちょっとオリーブオイルを少し使いましょうかね。フライパンは十分に温めてください。自分なんかこう手をかざしてね、全体的に、パンが熱を持ったらいいかな。油を回します。こ
このスパムもちょうどね8枚ぐらいに切るとこのフライパンにちょうどいい大きさでまとまるので、もう少しこうスパムの厚さを厚くするんだったら6個にするし、薄くするんだったら10個だけど、バランスがいいのはこんな感じですね。はい。ね。はい。こんな感じですよ。焼き方は、ね、中にしっかり火が通るぐらい。そうすることによってこう全体的な油の抜け感もいいです。結構しっかり焼けましたね。よし。しっかりとスパムの余分な油は抜かします。で、海苔、焼き海苔ですね。2、3、4、5、6、7、8。スパムも焼けて海苔を用意しました。直接ね素手でもいいんですが、ね、ラップに取って握るっていうのもあり。1.5 合の酢飯を作って8等分。こんなもんですね。でスパムを乗っけて、はい、海苔で巻くだけですね。あんまりこう手がね汚れないのもいいんですよ、こうすると。はい。でこれでラップで巻くときに自分はこう握りますね。はい、1個できました。軽く握ってスパムを乗っけて、はい、海苔で巻く。実際に簡単なのでね、8個のおにぎりでだいたい2人分にしてます。1.5 合でスパム1個1人で食べちゃうなんて方は男性だといるんじゃないかな。1.5 合で2枚。あと2つ。スパム寿司簡単でしょ。はい。もう自分なんかは行動食ですからね、こうポケットに入れて持ち歩いてたりしますよ。はい。出来たてのスパム寿司。では実食してみましょう。こんなんですよ。できました。
熱々出来たてもうまいんですが、冷えてからも美味しいですからね。アウトドアの行動食にスパム寿司ね、いかがでしょうか。今回はアウトドアの行動食を一つちょっと作ってみました。どうぞ。今の材料で2人前。はい、最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございます。今回のスパム寿司、ね、男の手料理簡単すぎちゃってね、なんで、ぜひ試してみてください。はい、最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございます。よろしかったらチャンネル登録、グッドボタンお願いいたします。ありがとうございます。にゃお。